して以来あの沙織ほんまかえさっき藤田かえ誰も私に負けたとおらんかったいまだに無敗を貫いているいや誰も正直飽きてきたわこれがプロレスさんもうちょっと骨のあるやつ呼ばれへんのいやわしはねあの花の桃花がわしのことを見方やと思っとるとかさっきとね仲が良かったり喧嘩したりとかそんなことはどうでもいいんだわしはこんな小さいところで顔が可愛いだけのレスラーはどうしてレスラーないのかなんか向かいで向かいで言うて世の中の変わらず的なやつを潰して本物のロシレスラーを捨てていけるために来るんですかこの向かい記録から止めれるもんならまあそれはそれに捉えておこうかなと思っておい藤田お前私の無敗を止めるのか世の中の変わらずやのか散々言うといてほんで今日そんな丸め込みに勝って満足かおいお前私のことはどういいんだろう明日もう一回お前のシングルやったわ逃げたよドローに持ち込んだけど、あんなほとんど私が食べてるのに